は野田チャンネル。はい、どうも、どうも、東京でもいい、めっちゃこれ、ありがとうございます。時刻は夜9時を回りました。皆さん、どうお過ごしでしょうか。河津田の深い話、始まりました。4月10日でございます。77回目、これはなんか、ついてる気がする。77回もやっています。ね、皆さんよろしくお願いします。そして、先週とかは言ってたんですけども、再放送が変わりましたよということで、土曜日のね11時半ということで、お昼時だどああだこうだっていろいろ言いましたけれども、後から知りました。木曜日の5時半、17時半に、ね、聞いてらっしゃる方、ね、よろしくお願いします。無視したわけじゃないんです、すいません、知らなかった。まあ、俺はちゃんと聞いてなかったのかな、よくわかんないんですけども、とりあえずね、ね、再放送で、こう聞かれる、ことが増えるかもしれないということで、ね、身を引き締めて参ろうかななんて思っております。これ前回本当に言うはずですけどね、4月から始まるみたいなね、ところでね、忘れてたんでね、すいません、忘れてたっていうか、ちょっと知らなかったっていうか、ちょっとね、まあね、本当ありがたいことでございます。再放送が2回になったということで、聞いていただけるチャンスがね、またちょっと花吐き倍ですよ、倍の倍ですよ、だから再放送の再放送ですからね、ありがたいことでございます。ということでね、深い話ということでね、ね、深いことは何一つまだ言ってないんですけども、最後まで聞いて何も言わないかもしれないんですけどね、その辺よろしくお願いいたしますね。深い話して言いますね、ね、深い話からね撮ったんですけども、時々特番でやったりするんだよね、びっくりしちゃった、終わったからもういいだろうみたいなね、いう感じで、ね、始めたんですけども、よろしくお願いいたしますということで、今日もね、元気いっぱいやっていきたいんですけれども、特に今このオープニングで何か喋ろう、こういうことを喋ってやろうなんていうことを全くなりません。一応ね、台本的なノート、俺がこんなこと喋ろうかなって思ったノートあるんですけども、特に書いてないです。困ったものです。もう本当にね、こういうこともあるんですよね。でもね、何かあるとすれば、今言えることとすれば、100日の100の日っていうのがあるんですよね。だから1月1日から始まって100日になるんですよ、今日ちょうど。ただ残念ながらこれで、ね、惜しいウルード氏があったんで、昨日だったんじゃねっていう話でございます。ね。はい、はい、これボツって言ったところを今言ってみました。そんな感じで、ふっかい話、スタートです。どうぞ。FM ふっかちゃんではですね、4月の10日、放送は再放送になっております。ね。これなんでかっていうと、俺が収録日を間違えたからですね。残念ながら、間に合わないということで、10日撮ったんですけれども、残念ながら、ただオープニングは、このまま生きておりますね。あのデータには残ってないんですけど、俺のスマホだけに残っていたので、こういう形になりました。ということで、後の本編あるんですけど、エンディングまで全部あるんですけど、どこ行っちゃったかって話ですね。これはですね、4月の24日の放送になりますので、この後聞いてください。だから時系列がなんかちょっとおかしくなるんですよ、24日の放送のやつは。ただその辺はね、もう皆さん目をつぶって聞いていただきたい。ということで、この言い訳っつうのを、また24日後の放送でまたね、言おうかなとは思ってるんですけれども、またね、その時に話したことの内容と、またちょっと、その後みたいなのも話はできると思うんで、まあ皆さん、あまりね、多分真剣に聞いてる方はいないと思うんで、その辺で、ね、なんかあれおかしいな、なんか なんでこの今話してんだろうみたいな、日にちがおかしいみたいなね、あと間違えてるのかなみたいになったら、間違えてるんじゃなくて、本当は違う日の放送日っていうことですね。はい、ということで、皆さん、ちょっと申し訳ないですけど、オープニングで幻の10日放送分オープニングということで、ね、はい、ということで、
また来週も聞いてください、ね、17日の放送は全く問題ない感じになってますんで、ね、はい、よろしくお願いします。ということで、ありがとうございました、チャンネル登録そして高評価お願いします。そしてカウドチャンネルは毎日17時に新作動画をアップしているぜ。コピーライター別の動画も見てね。